作り方。どうも、元ブラック企業社畜、現在無職の猫ちです。タップして開いたら下にイラストがあるやつ、調整していくよ。まずは、縦長のキャンバスを適当に設定していく。猫ちは横780ピクセル、縦2680ピクセルで作成したピンク色のレイヤー部分が真ん中に来るように適当に配置。ここがサムネの部分になるよ。だいぶ前に流行ってたんだけど、レゼちゃんでやってみたくて、今回挑戦してみたんだ。サムネはピンク色の部分しか見えなくて、開くと下のイラストが見えるという仕様だよ。つまり、開いたら下にゴムがいて驚くってこと。モノクロで目に毒なボムちゃんを描きベタとホワイト描き込みを追加していい感じに影を追加したら完成だ。じゃじゃーん。バズること間違いなしって思ったのに全然バズりませんでした。次もめげずに挑戦するよ。見てね。